はい、ということで、タクタクトークの方で紹介したニュータックル入魂ということで、今日はですね、今日の午前中にが釣りをしまして、タチタクの方がちょっと寝ずに来たもんでちょっとバテてしまいまして、ただいまメンテナンス中です。たっぷり睡眠もいただいて、午後元気もりもりということで、今回はですね、タチタクトークの方をお休みさせていただいて、こちらのニュータックル入魂ということでやっていこうと思います。で、季節はね、もう冬に差し掛かるという中で、この半袖もちょうど季節は、どれぐらいのワームルアー、どれぐらいのサイズを落としても投げれるのか、さてはてどれ、おやす、はい、やっていきましょう。調整してもらってもいいかな。いやいや、普通に下げるだけや。ようかな。効く。本当。投げやすい。ちょっと待ってね。ちょっと。使いやすそうやね。そうやね。ちょっと7メートルぐらいあるかな。使いこなしよるわ。投げやすい。これいいわ。今からルアーの種類によってどれが投げやすいのか5段階評価でちょっとタチタクなりにやってみようかなと思います。で、ルアーの方が、軽めのビッグベイト、2分の1のそのスピナーベイト、そしてコーヒー銃のワーム、そしてバイブレーションクランクベイト、最後にシャットですね。こちらを投げ比べてどれかではまずはこちらの、はい、ではまずジョインテッドクラブ一の端から投げやすい、投げやすいです。はい、とクロー一の端の段階評価はです。次は2分の1のスピナーベイト、こちら行きましょう。投げやすい。段階評価は0.5 です。はい、次こちらのコーヒー銃ワーム投げていきましょう。投げやすい。こちらのコーヒー銃ワーム 4.5 ですね、こちらも。はい、はい、続きましてバイブレーション投げていきましょう。
そうやけど大丈夫。あ暑い暑い。何言ってんの。クランクメイド、投げれないことはない。はい、では最後こちらのシャット投げていきましょう。